ようこそ。やあ。やあ。猿に変身してぶっ潰してやる！なんだ？弾けて戻れ！そんな。どうだ？これで貴様らはもう終わりだ！大猿の化け物。いいことを教えてやろうか。大猿になったサイヤ人は戦闘力が人間の時の10倍にもなるのだ。そうか、やっと分かったぞ。じいちゃんを踏みつぶして殺したのも、武道会場をぶっ壊した化け物っていうのも、このオラだったんか。これが大猿。こんなに大きな。でもあなたの力なら倒せるはずです。ご飯、俺たちも行くぞ。はい。あいつ
大猿になってやがるなんて。だが、やつの尻尾を切れば元に戻る。ごはん、あいつの尻尾を切るぞ。はい。おめえたち、尻尾を切るのはクリリンさんたちに任せましょう。クリリンさんとごはんさんを守って戦ってください。なかなか筋がいい。今の感覚を忘れるな。やったぞ。元の姿に戻りやがった。貴様、やらせてそんなに死にたいか。やった、大猿化が解けましたね。あとはもうベジータを倒すだけです。なかなか筋がいい。今の。逃がしてたまるか。なんで止めるんだよ。クリリン、いいんだこれで。えこの次はオラが一人で倒してみせる。ありがとな。
やりましたね。歴史の流れが修正されましたよ。終わりと始まりの書もちゃんと元通りです。それにしてもどうしてこんなことが起きるようになったんでしょう。すでに定まった歴史が変わるなんて普通はありえないことなんですが。誰かが時空を移動して歴史を変えたのよ。かつて君がそうしたようにね、トランクス。どうもお疲れ様です。このお方はこの時の巣の主、時の海王神様です。この宇宙の時の流れを管理されているとても偉いお方なんです。あっ、こらトーキー。ちょっとどこに止まってるのよ。トートー、何怒ってるのよ。人の頭を踏んでおいて。ちょっと待ちなさいよ。とても偉いお方なんです。これでも全くもう。あの時の海王神様。あごめんごめん。君がシェンロンに呼び出された戦士ね。私が時の海王神よ。よろしくね。こんなですけど、一応宇宙でもかなり高い地位にいらっしゃる方なんですよ。ちなみにさっきの鳥は時々、私の親友ってとこかな。足毛にされてましたけどね。さっきの戦い、いい感じだったわよ。君たち、なかなかナイスコンビじゃない。ありがとうございます。ですが、原因がはっきりするまで事件が解決したとは言えません。一体何が起きているんでしょう。不気味な木を放つ二人組が時間を移動していろんな歴史に首を突っ込んでるみたいなの。何を企んでいるのかわからないけど、嫌な予感がするわね。時空を移動する二人組、何者なんでしょうか。まずはそいつらを見つけるところからですね。頑張りましょう。Thank you.